激戦地下道か。猛徳率いる本隊もそろそろ到着するはずだ。平八、これにやる。合流し敵を包囲するぞ。城の出入り口を抑えれば総飛軍を追い詰めることができます。猛徳に心を攻める戦などと言っていた。誰の色づけだか知らんが、罪変わらぬお見事なビル。雨土も見入られておりましょう。地下道を抑えられてしまう。これで皆が不安を抱いてしまう。じわじわと追い詰められているこの感じ、皆の過去を思い出しそう。士官は目の前に全員すべ門をこじ開けよう。先行部隊は手はず通りやっているようだ。このまま包囲がなれば、三成の描いた策の通り進んでおるようだな。曹操殿まで現れ、地下道も塞がれ、俺たちに未来はあるのか。父は先行部隊と本隊とで敵を包囲する気か。鍵を持つ者もいるようだ。逃げ場をなくした上で攻め立てるとは、慎重な戦をなさいますもの。父の狙いは城を落とすことではない、我らの降伏よ。見事な手際だった。そう言って。すげえ、マジかっけ。もう俺らガチでいけてね。先行部隊と本隊に分かれて進軍とかいらなくね。ガーッと突っ込んでガーッと倒せば楽じゃね。策はそれだけじゃないらしいぞ。極秘で工作部隊が動いてるって話だ。はあ、聞いてねえし。先行部隊との合流はない。もはや敵は袋のネズミ。これが心を攻める策か。あとは待つのよ。敵は勝手に崩れる。もはや勝ち目はない。逃げ場もない。我らは降伏するぞ。門を開けよう。早くも下る者が出た。投降は伝説。この流れが続くという。全ては投降を誘う策。総飛殿の読み通りだったのですね。おお、士官は策を見抜いていたか。この成長喜ばしく思う。鎖は打った。これより反撃に移る。方向を塞がんと撃ってくる。全軍敵の迎撃に備えよう。あなたと私でこの戦場に地獄を作りましょう。心を攻める戦ならなかったか。ヒロス、水谷、どうした。なんか失敗したのか。お前は頭でっかちなんだからさ。それで慰めているつもりか。言っておくが、策はまだ終わってはいない。さて、次なる策に移る。これはどういうこと。城門に閉ざされて味方と連携が。知らぬうちにネズミが入り込んでいた。やってくれる。隠れてるって案外辛いね。
ですが策はなりました。ハンデイ殿、敵場へ侵入しての撹乱、お見事です。へへ、昔取った絹塚ってやつ、狭い城の中って指揮系統が混乱しやすいんだよね。敵は孤立し浮き足立っています。今のうちに括弧撃破してしまいましょう。策はなったか。わしは死天に会いに。我が軍は分断され総崩れか。ならば父よ、私自ら出迎えよう。惜しいですよ。お働き見事です。あなたと私でこの戦場に地獄を作りましょう。やったね。君がいればやっぱ楽できる。あなたと私でこの戦場に地獄を作りましょう。孤立した敵を撃つぞ。なん修羅に入ります。俺はこっちの敵を撃つ。正丸、向こうは頼んだぞ。おい、やられんなよ、清正。お相手いたす。サコータン様、ずっと気になっていたことがあります。あなたはなぜ記憶に留める主を呼び捨てになさるのですか。わからんだ。ならばお前も呼んでみろ、あの魔王。おい信長、なんと無礼な。そんなことをするくらいなら乱は死を選びます。半兵衛の策は鮮やかよな。我が陣営のあの際が欲しいのよ。軍師なら大勢いるでしょう。うちの半兵衛はあげられないよ。かつての仲間と、なぜ？見事な手際だった。そう言っておこう。お前はここで倒す。ありすぎて立場をお忘れか。我らは軍を率いる者同士、馴れ合いは許されない。我らにて無双の武を示さる。夢で見るな。言うほどを知るがいい。さて、お主の言う通りこれぞ無双。父、意地を見せましたが、この城と宝は好きにされよ。うん、宝とは。宝とは
俺は執着。